雨に濡れた赤土と深い森の林間を通して差し込む太陽の光の下で、パンタナールは壮大な生命のシンフォニーのように輝いています。ここは川が流れ、果てしない森が広がり、あらゆる光線が全ての生き物の脈動に刻み込まれる大陸です。広大な海と深い緑の森の中で、あらゆる種が静かに、終わりのない生存競争を繰り広げています。パンタナの厳しさと魔法が絡み合いながら、生命の循環は続きます。パンタナール。無限の水の中での再生。夜が明け、太陽は穏やかで、パンタナールは巨大な緑の絨毯のように広がり、沼地は広大で、川は足の間を蛇行し、空気は湿った土と咲き誇る野草の匂いで満ちていた。澄み切った空では鳥たちが群れをなして飛び交い、互いに呼び合い、虫の鳴き声が終わりのないバックグラウンドミュージックのように響き渡っていた。その穏やかな瞬間、モルモットたちは泥水の下で静かに身を沈め、岸辺の青々とした緑の草をのんびりと食べていました。カピバラとも呼ばれるカピバラは、体長が最大1メートル、体重が最大 65kg まで成長します。彼らは世界最大の月場動物であり、湿地の優しい巨人として知られています。カピバラは共同体で生活する芸術を象徴する動物と考えられており、各群れは通常10から20頭で構成され、オスのリーダーによって率いられ、保護されています。カピバラは水中環境で生きる術の達人です。彼らの薄くて吸水性の毛皮は天然の断熱材として機能し、暑い日に体温を調節するのに役立ちます。彼らの目、耳、鼻は頭の高い位置にあるため、ほぼ完全に水中に浸かっていても、カイマンやジャガーなどの捕食者の目を避けて安全に見たり呼吸したりすることができます。カピバラは数匹から数十匹まで、まとまった塊のようにまとまった大きな群れで生活しています。群れ全体が一緒に食事をし、一緒に日光浴をし、一緒に警戒を分かち合い、自然の防衛ネットワークを形成します。危険を感じると、彼らは一瞬で水中に飛び込み、息を止めて静かに最大5分間水中で泳ぎ、時折生じる波紋だけが彼らの存在を明らかにする平和な世界に隠れます。カピバラは野生界の外務大臣と言っても過言ではありません。ワニが他の動物と平和に暮らしているのを見ることは稀ですが、カピバラは例外です。彼らはワニの横で日光浴をしながら横たわり、他の生き物たちは静かに通り過ぎていきます。カピバラの出現により、相反する生存方法を持つ2つの動物の境界線が曖昧になった。
くらとした体と水に濡れた厚い毛皮を持つ彼らは、捕食者から身を隠し、体を涼しく保ちながら、湿地帯の風景に溶け込んでいるようです。カピバラには、口笛、うなり声、小さな鳴き声など、独自のコミュニケーション信号があります。そして雨季が来ると、生命は新たな誕生で爆発的に増加し、小さな子たちは母親の後を追って沼地を渡り、パンタナールの終わりのない息吹の中で成長する新しい世代を刻みます。パンタナールを流れる静かな川に、最初の太陽の光が差し込むと、陽気なさえずりの音が響き始めます。これは、この湿地帯の陽気な巨人であるオオカワウソの存在を示す証拠です。体長は 1.8 メートルを超え、体重は30から35キログラムにもなるオオカワウソ、プテロニラブラジリエンシスは、世界最大のカワウソの種です。彼らは厚くて滑らかで防水性のあるダークブラウンの毛皮、明るく知的な目、そして鋭い爪を持っています。最も目立つ特徴の一つは、首の下の独特な形の白い斑点です。これは、人間の指紋のように、各個人が持つ固有のサインだと考えられています。濁った水の下で、パンタナールの石湖が突然動き出した。巨大なカワウソは標的に目を釘付けにしながら水中を突き進み、3匹のカワウソが岸から出てきたワニを取り囲んだ。3匹のカワウソはためらうことなくワニを取り囲み、水中に引きずり込んだ。水が破裂する音が聞こえ、若いワニは逃げようと激しく暴れました。しかし、遅すぎました。カワウソの群れ全体が加わり、あらゆる方向から突進し、静かな戦士のように協力し合いました。鋭い歯が弱点に食い込み、集団の力が全ての抵抗を粉砕します。このような速くて効果的な狩りは、オオカワウソの非常に賢い組織力と協調性によるものです。彼らは、様々な年齢の親と子からなる5人から10人の緊密な家族で暮らしています。パンタナールの沼地の世界では、カワウソは協力的な狩猟グループとして行動します。彼らは縄張りの巡回、食べ物の探索、子供の保護などの仕事を分担しています。パンタナールの雨季はオオカワウソの繁殖期であり、コカワウソは奇跡的な生存機会のように生態の足跡をたどります。パンタナールには、妙で巨大な生き物がたくさんいますが、
アナコンダはその最も顕著な例の一つです。アナコンダはニシキヘビの女王であり、パンタナール熱帯雨林の最も珍しい生き物の一つです。体長は最大6メートル。輝く鱗の下に恐ろしい力を秘めたこの生き物は、広大な沼地の静かな力を体現した生き物です。パンタナールに来ると、川の向こうの木の幹に巨大なニシキヘビが横たわっている光景を目にするでしょう。彼らは、木が熟すまで、辛抱強く、静かに待ちます。そして突然前に突進し、冷酷かつ絶対的に正確な狩りで獲物を締め上げ丸飲みする。アナコンダはスピードハンターではありません。彼らは狩猟旅行において待ち伏せ攻撃という技を選びます。彼らは何時間もじっと隠れて、攻撃する絶好の瞬間を待ちます。獲物が現れると、それが魚、鳥、カワウソ、あるいは不注意に近づいてきたワニや沼の鹿であっても、アナコンダは恐ろしい勢いで飛びかかり、体をしっかりと標的に巻きつけます。アナコンダは毒を使わず、強大な筋力で獲物を締め付け、相手の命が完全に絶たれるまで血液の循環を止めます。そしてアナコンダは、物を見つけました。アナコンダは水辺で居眠りしているワニに目を凝らしながらゆっくりと這っていった。音がない。あと少しのステップです。突然、ニシキヘビは生きた鞭のように突進し、何度も攻撃を始めました。しかし、ワニはうなり声を上げた。その枯れた叫び声は鋼鉄のように鋭く、大きく響き渡った。停止したアナコンダはいつ停止すべきかを知っているようで、すぐに向きを変え、濁った水面を素早く滑り降り、瞬く間に姿を消し、ラグーンの水面は失敗した対決の波紋で揺れていました。アナコンダは狩りをするだけでなく、並外れた生存能力でも有名です。彼らは大量の食事をした後、数週間、あるいは数ヶ月間も断食を続けることがあります。アナコンダの繁殖期は、水位が上昇し、食料源が豊富となる雨季に始まります。この季節には奇妙な繁殖ボルが現れ、大きなメスが多くの小さなオスに囲まれ、交尾の権利を競い合います。妊娠期間約6から7ヶ月後、
メスのニシキヘビは平均20から40匹の子供を産みます。子供は完全に成長し、生まれた時から独立できる状態です。広大な洪水に覆われた沼地の真ん中で、アナコンダは静かな水面下を流れる暗い川のように静かに滑るように進み、自然界では最も偉大な生き物は吠える必要はなく、沈黙と絶対的な力だけが必要であることを思い出させます。パンタナール・ブルー・パールは、生物多様性に優れた鳥類の楽園です。ここでは、コウノトリやサギのよく知られた群れから、ヒメコンゴウインコやチリフラミンゴなどの珍しくて不思議な生き物まで、畜産を超える鳥が果てしない空で歌っています。夕日に照らされた水面の中で、チリのフラミンゴは優雅なピンク色の炎の筋のように見えます。柔らかく淡いピンクの羽、長い灰色の足、特徴的な太く曲がったくちばしを持つ彼らは、広大な湿地帯の静かな踊り手です。チリのフラミンゴは、しばしば大きな群れになって浅瀬をゆっくりと歩き回り、主な食料源である藻類、甲殻類、プランクトンを探してくちばしを使って泥をふるいにかけます。食べ物を見つけるその柔軟な方法は、生き残るための芸術であると同時に、天と地の間の自然なダンスでもあります。夕日がパンタナールの広大な草原を赤く染める中、背が高くて細い人影が、荒野の黄色い中を静かに滑るように進み始める。それはパンタナールのたてがみオオカミであり、半分野生的で半分伝説的な外観を持つ奇妙な生き物です。長くて細いカモシカのような足、厚い赤褐色の毛皮、危険を感じると逆立つ黒いたてがみを持つたてがみオオカミは、パンタナールの草原と森林地帯のユニークなシンボルです。群れで狩りをするオオカミと違って、たてがみオオカミは孤独な旅人であり、広大な空の下、静かな旅をします。たてがみオオカミの生活様式は天と地のリズムと密接に結びついています。彼らは主に夕暮れ時と夜明け時、つまり昼と夜の曖昧な時間帯に活動します。柔らかい未舗装の道を、たてがみオオカミは耳をそば立てて草原から聞こえてくるわずかな音に耳を澄ませながら、静かに歩いていた。たてがみオオカミの生活様式は天と地のリズムと密接に結びついています。彼らは主に夕暮れ時と夜明け時、つまり昼と夜の曖昧な時間帯に活動します。柔らかい未舗装の道を、たてがみオオカミは耳をそば立てて草原から聞こえてくるわずかな音に耳を澄ませながら、静かに歩いていた。これはオオカミでもキツネでもなく、クリソキオン属の唯一の種です。これはパンタナール最大の犬で、体高は約90センチメートル、体重は23キログラムです。
たてがみ狼は白明白母性で、夕暮れ時に活動し、雑食性で、様々な植物、小動物、昆虫を食べます。たてがみ狼は遠吠えをする代わりに、吠えたりうなり声を上げて仲間とコミュニケーションをとったり、他の個体に近寄らないように警告したりします。彼らはまた、自分の縄張りを尿でマーキングします。彼らは群れではなく一夫一夫制のつがいに暮らしており、つがいごとに約26平方キロメートルの縄張りを主張しています。露に濡れた草原の真ん中で、パンタナールのたてがみ狼が獲物を見つけました。急ぐものではありません。金茶色の目で警戒しながら辺りを見回し、その口頭を下げて、静かに食事を始めました。彼らは飛び上がって獲物を倒します。きれいに噛むと薄い皮が破れ、その下の柔らかい肉が現れます。たてがみ狼は、まるで戦利品を心ゆくまで楽しむかのように、一口ずつゆっくりと食べました。時々、頭を上げ、耳をそば立てて、遠くからかすかに聞こえる音、鳥の甲高い鳴き声、草むらを吹き抜ける風の音に耳を澄ませていました。危険が潜んでいないことを確信した時だけ、たてがみ狼は慎重に、そして辛抱強く食べ続けました。短い縁が終わり、馬は鼻先をきれいに舐め、首のたてがみを振り、そして薄い霧の中へと歩いていき、後には血まみれの草の葉と、朝の光に消えゆく足跡だけが残った。たてがみ狼の食べ物は、鳥、魚、齧歯類、ノウサギなどの小型及び中型の獲物です。特に、たてがみ狼は肉食動物ですが、果物や野菜を好んで食べます。この犬種は主に広大な熱帯草原に生息しています。現在、成熟した個体は約17000頭おり、そのほとんどがブラジルに生息しています。たてがみ狼は、国際自然保護連合、IUCN によって絶滅危惧種に指定されている。近年、生息地の破壊、人間による狩猟、家畜との接触による病気などにより、その数は劇的に減少しています。オウムの羽ばたき、バクの静かな足取り、ジャガーの電光石火の飛びかかりなど、すべての動きは、すべての存在が繊細なバランスで維持されている大きな渦の一部です。ここでのつながりは、単なる捕食と生存の連鎖以上のものです。それはまた、動物と土、植物と水の間の静かな協力でもあります。
それは、すべての生物が同じ広大なパンタナールの故郷を共有できるようにするための、寛容、適応、そして時には種間の妥協なのです。そして私たちは、の調和から外れてはいません。私たちが歩くたびに地面に跡が残ります。ここにいる何千もの生き物の生存は、彼らの本能だけでなく、私たちの思いやり、理解、責任にも依存しています。私たちが自然を守るとき、パンタナールの生き物を救うだけでなく、私たち自身の魂の深い部分も守っているのです。パンタナールの鼓動のすべてに、この惑星の生命に結びついた古代の野生の血を内に宿す私たちの静かな鼓動があるからです。ジャングルは、あらゆる形の生命があふれる、緑豊かで野生的で魅惑的な世界です。ここは地球上で最も豊かな生態系の一つであり、地球上の全動物種の半分以上が生息しています。しかし、そのまばゆいばかりの美しさの裏には、生き残るための激しい戦いがあり、強い者が必ずしも勝つとは限らず、一歩間違えれば、一瞬にしてハンターが獲物と化してしまうこともあります。ここに生息するすべての生物は適応することを学ばなければなりません。なぜならジャングルは弱者が住む場所ではないからです。ジャングルの戦士。究極のサバイバルスキル。アマゾンの熱帯雨林はいくつかの層に分かれており、それぞれの層は独立した世界となっています。オウム、珍しい昆虫が密集した樹幹を巡回しています。中間層では、ジャガー、ヘビ、猛禽類などの静かな捕食動物が影に潜み、攻撃の絶好の瞬間を待っています。
光がほとんど届かない地下は、巨大なニシキヘビ、毒カエル、クモ、そして冷酷なセンシアリといった最も恐ろしい捕食動物の生息地です。この森のどこにいても、本当に安全な場所などありません。しかし、その危険な世界では、強い者だけが生き残るチャンスがあるわけではありません。小さな生き物たちも驚くべき戦略を持っています。毒カエルは、じっと立っているだけで敵の心に恐怖を植え付けることができます。昆虫は捕食者を騙すために死んだふりをすることができます。軍隊アリは小さくても、団結力ではるかに大きな動物を倒すことができます。ジャングルでは、生き残ることは強さを競う競争であるだけでなく、知性と適応力の試練でもあります。これは自然の罠です。一瞬の不注意で、あるハンターが別のハンターの餌食になってしまう可能性があるのです。アマゾンのジャングルの暗闇が静かな川を覆い、水面は淡い月明かりを反射して平和な光景を描き出しているが、この静けさは生き残るための残酷な戦いの隠れ蓑に過ぎない。
ここには陸上の捕食動物だけでなく、水中の捕食動物もいます。メガネカイマンは町の殺し屋の一種で、水中では一見無敵の捕食者です。特に、より無謀で、より強く、より冷酷な誰かが潜んでいる場合はなおさらです。深い葉の真ん中で、一対の金色の目が暗闇の中で光った。ジャガー、南米最強の単独行動捕食動物。群れで狩りをするライオンやスピードに頼るチーターとは異なり、ジャガーは完璧な捕食者です。力強く、静かで、猫科動物の中で最も恐ろしい噛みつき力を持っています。鹿や猿、カピバラを狩るだけではなく、他の大型猫科動物が決して立ち向かおうとしない動物、ワニも狩ります。岸辺では、ジャガーは動かず、すべての筋肉が緊張した状態で完全な静寂の中に横たわっていた。急ぐ様子もなく、少しも音を立てなかった。水中では、体長2メートルを超えるメガネカイマンが、死神が毎秒監視していることに全く気づかず、静かに這っていった。普通の捕食動物にとって、丈夫な皮膚と鋭い歯を持つワニはあまりにも危険な敵です。しかし、ジャガーにとって、厚い皮膚や致命的な歯は気になりません。必要なのは、頭蓋骨のすぐ後ろ、ワニが抵抗できない唯一の場所への完璧な位置噛みだけです。そして、完璧な瞬間が訪れました。
その噛みつきは兄の頭蓋骨を砕き、岩のように硬い骨を貫通し、すべての抵抗を断ち切った。ワニは絶望して身をよじったが、すぐに動きが止まった。残ったのは、一人の支配者が他の支配者によって倒された濁った水たまりだけだった。ヒョウは獲物を逃がさない。猫科の中で最も強い歯を使ってワニを岸まで引っ張り上げました。ワニの全身はびしょ濡れでしたが、暗闇の中で目はまだ輝いていました。誰もジャガーと戦おうとはしなかった。なぜなら、この森にはジャガーより恐ろしい捕食動物はいないと誰もがはっきりと知っていたからだ。川岸にワニの体をそっと置き、まるで死ぬのが当然であるかのように、ゆっくりと唇を舐めた。世界中の他のヒョウが鹿、レイヨウ、ガゼルだけを狩るのに対し、アマゾンジャガーは考えられないようなことをします。つまり、自らの縄張り内で他の捕食動物を狩るのです。夜が徐々に森を覆い、カエルが鳴き始め、川はいつもの静けさに戻りました。しかし、果てしなく広がるアマゾンの緑の森では、真に平和な場所など存在しない。なぜなら、ヒョウはまだそこにいて、静かに見守り、次の獲物がミスを犯すのを待っているからです。そしてその時が来ると、それは幽霊のように再び襲いかかり、致命的な噛みつきを与え、一瞬のうちに全てを終わらせるのです。ジャングルの影に潜む捕食動物は、必ずしも吠えたり、猛スピードで獲物を追いかけたりはしない。種によっては、急ぐことも、音を立てることもなく、生きた罠のようにただそこに横たわって、ミスを犯した不運な人間を絞め殺す準備をしながら、辛抱強く待つことを選ぶ種もいます。アマゾンのジャングルに生息する巨大なニシキヘビ、アナコンダは静かな死の体現者です。ヒョウのように素早く飛びかかる必要はなく、ワニのように鋭い歯も必要ありません。獲物が一度でもミスをすれば、獲物が何が起こっているのか気づく前に狩りは終わってしまう。暗い水面の下で、全長約8メートルのその体は、苔むした岩のように静かに丸まっていた。
琥珀色の目が月明かりを反射して輝き、二股の舌を垂らして空気のわずかな振動も感じ取っている。岸辺ではカピバラの群れが近づいてきて、その柔らかな鳴き声がジャングルの静寂に響き渡った。彼らは今でも陸上の捕食者から逃れるには水が最も安全な場所だと考えています。しかし今回は死は陸上に潜んでいたのではなく、水面のすぐ下で待ち構えていたのです。大人のカピバラが群れから離れ、慎重に水辺まで歩いていきます。鼻を下げて水を数口飲みながら、目を警戒しながら周囲を見回していた。しかし、水面下数センチのところに、一対の冷たい目が毎秒自分を監視していることに気づいていなかった。そして、完璧な瞬間が訪れました。突然、水が爆発しました。川底から巨大な竜巻が立ち上がるように、アナコンダは恐ろしい勢いで突進し、その巨大な体全体を竜の鞭のように岸に打ちつけました。カピバラの爪は泥に食い込み、体はパニックで震え、目は恐怖で大きく見開かれていた。しかし、もう遅すぎた。冷たい鋼鉄の筋肉の輪が獲物の体にしっかりと巻きついており、獲物が息をするたびに各層が締まります。もがけばもがくほど、死は早く訪れる。致命的な噛みつきも流血もなかった。ただ息苦しい沈黙と、巨大なニシキヘビの致命的な噛みつきで骨が砕ける音だけが響いた。アナコンダはゆっくりと口を開き、首の両側の皮膚を伸ばして、かわいそうなカピバラを飲み込む準備をします。頭の3倍もの大きさに広がる顎を持ち、獲物の体の各部位は底なしの口の深い闇の中に徐々に消えていきます。食事が終わると、アナコンダは静かに元の水の中に戻っていきました。音一つなく、結婚も、たった今行われた狩りの痕跡もなかった。何も起こらなかったかのように、
何も起こらなかったかのように、暗い水だけが流れ続けました。アマゾンのジャングルでは、最も強いもの、最も速いもの、最も獰猛なものが支配するわけではありません。獲物を完全な静寂の中で消し去ることができるものが支配するのです。そして夜が明け、月明かりが静かな水面に反射する中、アナコンダは漂う枝のように動かずにそこに横たわり、次の獲物がミスを犯すのを待っていました。その時が来れば、それは幽霊のように襲いかかり、圧迫し、押しつぶし、飲み込むだろう。叫び声もなく、跡形もなく、静かな死だ。それはアマゾンの最も危険な捕食動物の完璧な殺戮術です。アマゾンの熱帯雨林は、捕食動物が常に潜んでいる過酷な生存の場であり、巨大なニシキヘビの鋭い爪や鋭い歯、あるいは窒息させるような圧迫によって死に至ることもある。しかし、走る必要も、狩りをする必要も、戦う必要もない種が一つあります。それはただ存在し、すべての敵はそれを恐れます。ゴールデンヤドクガエル、小さな生き物ですが、致命的な武器を持っています。体長はわずか数センチで、無害に見えますが、その明るい黄色の皮膚は、自然が作り出した最も恐ろしい警告です。その毒は一滴でも成人10人を殺すのに十分であり、地球上で最も危険な生物の一つとなっている。一度のミスが即死を意味するため、捕食者はそれに触れる危険を冒そうとはしません。力もスピードもない。ただ致命的な皮膚があり、不注意な者に死が訪れる。この森では、本当の捕食者は鋭い爪や牙だけでなく、理解力と生存本能にも頼っています。空の捕食者であるオオギワシは、鋭い目でジャングルを見下ろしています。葉の下で動く青い毒カエルを見つけました。一瞬にして、その爪のある足は枝をつかみ、飛び降りる準備をするかのようになりました。しかし、一瞬のうちに考えが変わったのです。こ
んなに素晴らしい生き物は危険を冒す価値がありません。すぐに方向を変えて、近くにいた小さな猿を狙いました。一瞬のうちに急降下し、力強い跳躍で獲物を捕らえ、その獲物を空へと運びました。湿った枝の上では、小さな毒カエルは、たった今起こったことに全く無関心で旅を続けました。逃げる必要も、戦う必要もなかった。森全体がそれを恐れることを学んでいたからだ。残忍な捕食動物の世界では、強さは大きさや筋肉ではなく、完璧な適応力にあります。そして、毒カエルは、これらの緑の罠の中で最も小さいけれども、最も恐ろしいものです。アマゾンの熱帯雨林は、生命が止まることなく動き続ける原始的で野生的で残酷な世界です。ここにいるすべての生き物は、自然の繊細なバランスの中でそれぞれの役割を持っています。木の高いところで金切り声を上げる吠え猿、止めることのできない嵐のように地面を駆け巡る軍隊あり、物陰に隠れて静かに獲物を追い詰めるジャガー、あるいは致命的な瞬間を待ちながら水面下に潜むアナコンダなど。しかし、この森では、敵は牙や爪だけではなく、自然そのものの残酷さからもやってきます。大雨は穏やかな流れを激しい洪水に変え、その進路にあるすべてのものを押し流します。洪水は最強の捕食動物でさえも溺れさせ、ジャガーは高い木に避難せざるを得なくなり、ワニは猛烈な嵐に流されてしまう。ここでは何も確実ではなく、誰も本当に安全ではありません。しかし、この森林に対する最大の脅威は自然から来るものではありません。それは人から来ます。かつては地平線まで広がっていた広大な森林が、今では日々消滅しつつあります。かつてジャガーの生息地だった空き地の真ん中に、ジャガーが静かに立っている。しかし、今は焼け焦げた木の切り株だけが残っている。
インコは新しい隠れ場所を探しながら、それが存在するかどうかもわからないまま、必死に空を飛び回っています。熱帯雨林が消滅すれば、苦しむのは動物だけではありません。人類も最も貴重なもの、つまり地球の緑の灰、きれいな水、そして未発見の医学の秘密を失うことになります。しかし、まだ遅くはありません。ジャングルはまだ息づいており、まだ戦っている。あらゆるジャガー、あらゆる毒カエル、あらゆるアナコンダは、破壊と戦いながら、生き続けるチャンスを待ちながら、今も生き延びている。彼らは自分自身を守ることができません。しかし、それは可能です。今行動すれば、アマゾンにはまだ復活のチャンスがある。私たちがこの森を守ることを選択すれば、未来の世代も、この大森林の伝説の捕食動物、猛毒を運ぶ小さな戦士、そして神秘的な緑の罠を目撃することができるでしょう。熱帯雨林の未来は、自然だけでなく、人間の手にもかかっています。私たちは守護者にもなれますが、究極の破壊者にもなり得ます。そして、最後の風が残った木々を吹き抜けるとき、吠え猿の鳴き声が消えるとき、最後のジャガーが暗闇の中に消えるとき、私たちはもっと早く行動しなかったことを後悔するのでしょうか。